鈴木選手のビシッとっていうのはこれなんで生まれたのかっていうのをちょっと聞かせてよ。これは酒の席で僕はもうガンガンこう乗ってきた状態で飲んでくださいってビシッと飲みましょうと。それから出たことがビシッと出るのがまず全日本プロレス内で流行り、それがいつの間にか元気ですか気合だの次に今もうプロレス界ではいやもう世間では言われているこのビシッと三大名言の中の一つだと僕は信じてる。その気合だにこのビシッとも気合を入れてもらおうと。なぜならですよ、3月4日後楽園、俺の試合は確かに大事です。世界タッグの挑戦権を得れるか得れないかと大事な試合です。でももっと大事な、根本的にもっと大事なことがあるんですよ。それは午後に新日本が試合をすると、新日本のバカ野郎が全日本の後にやるっていういわゆる工業戦争ですよ。それに俺が勝てるか全日本が勝てるかってことなんです。だから俺はここ浜口さんのところに来て気合を入れてもらおうと。絶対に負けないんだと。新日本では絶対に負けたくないと。なら違うか、新日本で負けたくないんだよ。お前もこっち来て言え、ちょっと喋ろう。ほらある意味工業戦争だし、憎き新日本で俺たちは絶対に勝つと、そう思っております。だから俺は今ここにいる。だから浜口さんのところに来たと、そういうことです。よしよしよし、そこだよ。そこでビチッと試合して客を入れて盛り上げるのは鈴木言うだよ。おい、ここでバシッと行こう。バシッとビシッと。おい行くぞ。じゃあ私情熱を持ってビシッとよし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 。オッケー、一発バチッと言ってみろ。いいですか皆さん、情熱を持ってビシッと。よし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 、ケダー一切の困難を乗り越えて、さあ鈴木の夢、でっかい夢を掴んでくれよ。ケダービシッとだビシッとだ気合だビシッと10連発だ。いくぞ、せーの。ビシッとケダいくぞ、せーの。ビシッとと気合のコラボレーションで一切の困難を乗り越えて、さあみんなでっかい夢をつかめ。くだろ。ありがとうございます。よしおい。僕一緒にビシッと100連発やりたいんですけど。行こうか。これ初めてです。俺気合ってのは900回ぐらいやったら900回ぐらいそれもいや900回やったら脳に酸素が多いって危なくなっちゃうから100回だってちょうど大丈夫。104回で110回煩悩を捨て去るっていうのが110の煩悩ですね。じゃあ110です。それでは、110回いきます。よろしくお願いします。情熱を持ってビシッとよっしゃ鈴木、一切の困難を乗り越えてさあでっかい夢をつかめ。いくぞ、せーの。ゲダビシッといくぞ、せーの。
ビジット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 ゲイだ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 ビジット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 鈴木ここだよこの一切の困難を乗り越えてさあ夢をつかここちょっと厳しいけどねこっから行くよ行くぞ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 せーのゲイだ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 行きますよ情熱を持ってまだまだビジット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 ゲイだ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 新日本見とけよ次全日本絶対に勝つビジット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 なにプロレス界の発展だ繁栄に鈴木頑張れ行くぞせーのゲイだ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 ビジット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 よしよしよしパマお前にはできるやればできる必ずできる行くぞせーのゲイだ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 あと10回あと10回いきますよ全日本絶対にこの興行戦と新日本に負けなきゃいけないいきますいくぞビジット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 よしよしよし鈴木選手いいか全日本のために頑張れそしてプロレス界のために頑張れ皆さん新日本プロレスも頑張れ全日本プロレスも頑張れいくぞせーのゲイだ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 おいおいおいよっしゃーなんてすがすがしいんだわかるなんて最高でしょ最高です出すっての腹から出すっての大声出すっての発散するんだよ今までこううのに考えたものはあるんだよあるのみんなあるのそれが全部出たって感じこんなんプロレス界だけじゃねえ日本の復興だと大声出しゃい叫ばね本当に元気になるからヘトヘトになるまでね大声出しゃいねビシッともいい気合いってのは気を合わせだから大調和なんだよ気合いってのは気を合わすから全て夫婦も気を合わせなきゃいかんね全日本プロレスのメッセージも営業も全部気を合わせたらね新日本プロレスもそうですよプロレス界が全部が気を合わせたらプロレスの発展範囲に行くのと一緒で全部が気合いっていうのはものすごいいい言葉なんですよでもねビシッともいいね